一緒に最高の番組を作っていくぞ。Oh,
よかった。ありがとう。ありがとう。3人ともありがとう。そっか、ありがとう。ね、てなわけで、ね、みんなありがとうございました。さあ、ふなさん、この後ね、いよいよね、大注目、あ、俺じゃなかったね。はい、ということで、大注目のダンスキックは、いよいよ明日16日に登場。新生カフェバージョンが私たちエンタージー入ってるから、おはさまのみんなも挑戦してみてね。してもらいたいと思います。30秒間で何回この中で勝負します。さあ、てなわけで今日ね、来てくれてるおはとものサメちゃん、どっちが勝つと思う？どうかな、どうかな、どうかな、ももかとみなみ、どっちが勝つと思う？ももかちゃんです。どれくらい、どれくらい飛ぶかな、どれくらい飛ぶと思う？20回ぐらい。にらみちゃんです。にらみどう、こまちゃん何回飛んでほしい？何回？20回です。おおさあどうなるのか、いよいよ行ってみたいと思います。見てくれてるおはどものみんなも好きな方応援してくれよな。それでは20飛び対決スタート。しっかり入るぜ。
じいちゃんじゃ絶対にモテないよ。いやそうじゃそうじゃ、ケバリカードの方がモテるよ。なんだそれ。他にもね、星のカービィステッカー、モコモコカービィなど豪華フレークのつくコロコロコミック2月号は本日登場。みんなぜひチェックしてくれよ。チェックしてくれ。さあこの後は松丸君の人気と今日の運勢を占っちゃうチュンピオミラだよ。ガールズガールズグッズストア、ガールズガールズグッズのオンラインショップ、かわいいグッズがいっぱい、応援グッズもお勉強グッズも私も欲しい、新商品も続々登場中、チェックしてね。ヒーローじゃないしスーパースターじゃないけど俺は君。岡崎体育劇場版ポケットモンスターここテーマソング集発売中。ぷよテトパーティー始まるよ。ぷよぷよもテトリスもやった。離れていても一緒でも定番はもちろん新ルールの好きなバトルもみんなわかる、みんな楽しい、ぷよぷよテトリス2。のお時間です、はい、金曜日は暗算のスペシャリストになれる謎解き計算タイルリターンズです。君の素晴らしい頭脳でこの計算式を解き明かせ。それでは問題。タイルを枠の中に並べて正しい式を作り出そう。それではいきます。レッツ30。答えを18にするにはどう並べ替えればいいでしょう。ここで決めるのは公式だよ。タイルを1枚入れます。プラスがかけるになって正しい場所に入りました。でも残りの数字を入れても18にはならないよね。最終ヒントでは数字を正しい向きに揃えるよ。6が逆さになって9になりました。これでどうやって入れればいいかもう分かったよね。3、2、1、タイムアップ。それでは正解発表です。今回はプラスと6の形を変えてこう並べ替えれば正解は 2×9 は18でした。来週もとっておきの謎解き用意してきます。そしてひらめき王子松丸くんのひらめけ謎解き学習4登場中。みんなチェックしてね。それでは今日も一日レッツスタート。ひらめき、イエーイ。さあおはともの空ちゃんは何系だった？王子級。羊級。羊級だね。おぉ、いや、でもすごい、ちゃんと分かったよ。すごい、やるね。おめでとうございます。おめでとうございます。今日のお天気、行ってみたいと思います。 Today's weather report。 今日のお天気です。広い範囲で晴れますが、関東は雲が広がりやすく、午後はにわか雨のところがありそうです。東京の気温は10度と真冬の寒さに戻るでしょう。以上、お天気でした。ありがとうな。さあ続いては、なんだなんだと話題のこちら、キュンキュンアニーダ。アニーダとはこちらの1,2,3,4のどれかを選んでもらい、今日の運勢を占うというものです。中はアミダくじになってて、結果は下のこちら、キュンキュンキュンシュンイエーイのどれかにつながっています。さあ今日一日キュンキュンなのかシュンなのか、それともイエーイなのか、みんな楽しんでくれよな。さあそれじゃあマイティー紙をオープン。 OK、 はい、おー、今日はこういう感じね。これがキュンキュンアイドルだよ。さあしかもここに CM 中にマイティーが線を足していくので、どうなるかはみんなお楽しみに。結果はこの後発表します。レゴスーパーマリオ全力クリエイター決定戦。あのマリオがレゴブロックに思い通りのコースでコインゲット。そんなレゴスーパーマリオが全力
全力クリエイター決定戦で検索して今すぐエントリー。ママ、アーバ春雨食べたいな。いいわね、他に材料はいらないし簡単で美味しいのよね。はい、助かるわ。長谷園のアーバ春雨、長谷園のカニ玉、卵を3個ですぐできるあんかけたっぷり、わお、うまいます。長谷園のカニ丼、関東関東風カニ玉。ひらめけ謎解き学習第4弾がついに登場。第4弾はおあっさり大人気のひらめきサーティーがそのまま本になったよ。本だけの新しい問題も含めて謎解きはたっぷり100問収録。ひらめきレベルは3段階。ヒントを見ないで解けたら王子級。この本で目指せひらめき王子級。ひらめけ謎解き学習4発売中。おはおはとぶのみんな、愛は確かに心にある。ラブダリン、輝いています。ラブボトシャイソロ。ラブボトは毎週日曜朝9時放送中。今週も絶対見てね。せーの、サンタフェイのアニメーション。マキチュアで、カナチュアで、ユルチュアだよ。さあみんなで今夜放送のアニポケを紹介していくよ。今回出てくるのはガラルの姿のカモネギよ。カモネギ、なんか美味しそうね。カモネギちゃうから。カモネギはこんな姿なんだけど、ガラル地方に住むカモネギは姿が違うの。太くたくましいネギを振るって勇敢に戦う戦士なんだって。ネギを使って戦うのね。ネギね、ピンと来てる。来てるよ。ガラルの姿のカモネギってこういう感じでしょ。カモネギ、最強のネギ戦士になるために特訓だ。お、ガラルの姿や。あ、玉ねぎやん。玉ねぎのネギ、玉ねぎちゃうのよ。玉ねぎでも何でもバチコイ。特訓はやっぱり実戦形式が一番よ。さあ、バトルよ。どうしてんの？いや、行くね。バトルは？何？玉ねぎの大食いバトルじゃないの？ちゃうよ。出ました。3番はシュン。
ていこう、ね、ってなわけで続いては一番見てみましょう。一番甘えてよろしく、うん、せーの、キュンキュンアミダ、キュンキュンアミダ、キュンキュンアミダ、キュンが出ました。キュン、やったー。ということで残す4番は自動的にイエーイということになります。イエーイ、明るいね。はい、ということでみんなね、今日ね、あのお友達みんなありがとう。さてなわけで明日次世代ワールドホビーフェアオンラインです。おはスタステージは13時からでございます。みんな絶対見てくれーぜー。気をつけて学校行ってね。今日もうがい手洗い忘れずに。せーの、この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。私は見てたよ。今日人気あと多分いいな変わってきた。いい部屋探すならいい部屋ネット、いい部屋ネットでさ。双子のプレーリーさんは結構きちんと暮らしています。そそっかしいところもあります。冬です。春です。外でお昼寝もいいですね。雨です。猫だからくんは何でも美味しく食べられるのね。お腹すいてきた。